今回納車されるコンドルの伝送系からいってみたいと思います。まずこれがエンジンキーになります。純正のエンジンキーでスライドを開けて、この状態で奥にまず、奥に押し込んで、これで電源が入ってます。これちょうど見てください。 12.6 ボルト。これ一回切りますけど、オンにすると今、バッテリー電圧が 12.6 ボルトを示していると。これはテストの電圧計をつけて、充電状態を見てました、ずっと。これで、電気がイグニッションキーがオンになったということなんですが、こっち側のレバーからいってみますか。はい、これ下側、はい、ウインカー、はい、明るいですね。はい、右も、はい、ウインカーが仕込んであります。コンビネーションスイッチは、真ん中がホーンです。そして、イグニッションキーを、左に回すとスモールライト。そして右でヘッドライト。軽いですね。この状態で走行して、コンビネーションスイッチの手元でハイローが切り替わります。はい、はい、ロー、はい、ローという形ですね。電気系の操作は、これだけ。あと一つ。イグニッションを、オンになっている状態で、このサブライト、左の、回すとブルーの夜間ライトがつきます。消して、はい、こんな感じですね。LED の、ヘッドライトをスモールないし、ヘッドライトをオンにすると、テールランプがついて、そしてブレーキを振ると明るくなる。ライト系は全部